上期決算の状況をご説明をいたします。決算のポイントでありますけれども、売上高に関しましては800億6000万円、前期比41億円ということになっておりますけれども、今年の4月に照明セグメントを担当しておりました山田照明を売却をしております。それによって19億円山田照明分が減収をしておりますので、その他の事業という意味におきましては60億円の売上増ということで、その他事業からいたしますと 8% の増収という結果になっております。売上総利益に関しましては264億円、前期比28億6000万円、これも 12.2% 増、照明セグメントで5億9000万円の減少がありますので、これと合わせますと34億5000万円、その他事業では増加をしたという結果であります。販管費に関しましては218億5000万円、前期比5億円アップでありますけれども、同様に山田照明の販管費5億8000万円がマイナスとなっておりますので、販管費は前期比10億8000万円の増加と、計画費では2億5000万円の増加となりました。営業利益45億4000万円、前期比23億5000万円ということで約倍増、当期純利益36億3000万円、前期比17億9000万円増、計画費9億3000万円増、これは上期といたしましては過去最高益という結果であります。今回の決算のポイントとして一番申し上げるべき点は、国内のインテリアセグメントの事業収益力が回復をしてきたということであるというふうに考えております。私が社長になりました5年半前、2014年度からさまざまな形でのこの事業の見直し、事業の基盤強化という策を打ってきておりますけれども、それによりまして販管費が大幅に増加をしてきたということであります。この販管費に関しましては前期比では依然として10億強の増加ということでありましたが、一方でまあこの間に上昇いたしました販管費、これは輸送費等および物流設備のやり直し、人件費増、さまざまなものが含まれておりますけれども、これに加えて仕入れております壁装材、床材等のコストアップ分、これの転嫁のために昨年10月1日に値上げをいたしました。この値上げ効果が出まして大幅な総利益の増となり、結果的に国内のインテリアセグメントの営業利益が大幅に増加したということであります。続きまして中期経営計画の取り組み状況、ロジスティックスでありますけれども、唯一残っておりました関西地域の老朽化し分散している設備に関しましては、この度三井不動産さんの施設を丸ごと1万3000坪一棟借りをすると、これを2021年1月に稼働開始する予定で現在取り組みを進めております。庫内配送およびカット等の加工を機械化するべく現在検討を進めております。これによりまして新しいロジスティックセンターが開設をいたしますと、我が社のトータルの物流設備量というのは71,400坪、物流配送というのが私どもの、まあ、このカットも含めてでありますけれども、最も重要な機能であると、持続性を含めてさらに強化されたものになるというふうに考えております。課題の海外でありますけれども、米国のクロスフィール社に関してであります。経営に関しましては抜本的な見直しを行い、その改善策を実行をしております。4月1日より新しい CEO が就任をしておりますけれども、生産、商品、販売、すべての点に関しての見直しをしております。生産面に関しましては新しい生産設備2機が、1機が11月より開始をしておりまして、もう1機も1月より引き渡しを受けて本格的な商業生産開始という予定であります。最後に通期の見通しでありますけれども、売上1630億円、そして営業利益80億円、経常利益83億円、純利益が57億円という数字に関しましては、海外での事業のさまざまな混乱があること、またこの国内のインテレ事業、エクステレ事業におきましても、今後特に住宅市場を中心に若干マーケットがスローダウンしてくるのではないかということも含めまして、この通期計画を据え置きとさせていただいております。